どうもこんにちは。今回のハーフ FTL は、揃えていく順番について解説をしていこうと思います。まあ、揃えていく順番っていうのは、まずですね、止まってキューブを探します。止まってキューブを探して、そして持ち替えが必要かどうかを考えます。で、その後に、まあ、持ち替えが必要だったら持ち替えをして揃えていくというふうな、流れにしていきます。最初の頃も今もなんですけど、こう見つからない時はですね、この持ち替えをしたり、あとはこの U の回転を、まあひたすらして探したくなるんですが、これをしないでぐっとこらえてですね、止まって探していくというふうな感じでやっていくと、早く揃えることができます。っていうのも、回していると時間を感じないんですね。ですが実際にはタイマーの時間は進んでいるということなので、止まった方が早く見つけやすいです。まあ、そして今からこのスクランブルですね、この崩された状態からやっていくんですが、まあ、このスクランブルを選んだのは、まあ、クロスが面白かったからです。今この白緑が入っていて、白赤正しいけど間違っている位置に入っていると。そして白赤と白オレンジがあるというふうな感じです。で、これ、まあ、白赤が入ってるんで、ちょっと悲しいかなって思うんですが、これそんなに悲しくはないんですね。まあ、というのもですね、この白青を持ち上げて入れるっていう風に考えたときに、とりあえず、1回、2回で入ります。そうすると、この白赤が青の右側に来てくれます。で、センターで位置関係を考えると、青の右側に赤が来てほしいですね。青の右側に赤が来てほしいと。で、これセンター揃えると揃ってくれるという風な感じなので、あとは、このオレンジ白を考えてあげると。で、青が入った時に、オレンジがここに来てほしい。青とオレンジは、左に来てほしいということなので、まあ、左に来ると。あとは、まあ、崩れてしまう白緑を奥に逃がしてあげると。で、オレンジを入れると。で、あとは、この逃がした時に青が移動してしまうんで、青が移動しないように固定をすると。で、固定をしてから、緑逃がして、オレンジ入れて、青を入れて、赤を入れる。という風にすると、揃えることができます。という、まあ面白かったんで、このスクランブルにしました。実際に揃えていくと、まず、青を上に逃がします。そして、この緑を奥にやると。で、オレンジ入れて、青を入れると。これで、オレンジと青の関係が揃えます。そして、あ、すごくついでなんですが、ここにですね、オレンジ緑がいるんですね。なので、この白緑オレンジを、ちょこっとだけ、1、2、3で入れると。で、差し込んでから、白赤を入れておきます。そうするとですね、ここに F2L のペアができるっていう、まあ、ちょっと面白いことができたりします。はい。で、これでクロスは完成です。で、そしたら、では、まあ、早速 F2L、ハーフ F2L を考えていきたいと思います。で、まず、持ち方として青が正面なんで、ここから考えていきます。まず、この白赤青が右に入ったんで、このペアを探すと、奥にありました。で、これ潜ってんで、まあ、ラッキーが作れる感じですね。まあ、他も調べていくと、赤緑があって、赤緑があると。これも、個数とペアができます。そして、オレンジ青は、これはねじれてしまうんで、見送ります。このように、止まってですね、ペアを見つけます。まあ、全部見つける必要はないんですが、まあ、一つだけ見つけると。頑張って、こう、くるくる回さずに見つけるというのが、重要です。今から、この白赤緑を入れていきたいと思います。これは少し面白いパターンで、先に持ち替えをして、そして右側を上げておきます。これ白赤緑が入ってほしいところですね。これを持ち上げると。で、左を持ち上げてくると。これでペアができると。で、右に移動させてきて、入れると。で、こう左下げると。いう風にすると、入れることができます。まあ、これ、上げないと1、2、3で揃えて戻すと。で、これで、また上げてくるという風に
なるんですが、先に上げておくことで、まあ、手順を減らせるというふうなちょっと面白いパターンでした。まあ、これはちょっと難しいんでやらなくて大丈夫です。ではですね、まあ、ここで次を探していきます。ここに赤青がありました。赤青のペアを見つけると潜ってます。で、下に青があります。そして、ここに青がある、横に青があるので、これはくっつけることができます。まあ、というのを考えてから、ではこれを持ち替えをして、近づけて揃えていきます。ここにくっつけると。で、そして持ち替えをします。で、まあ、できたらですね、この時に青オレンジが見つかったんで、まあ、青オレンジから目を離さないようにしていくと。で、赤を入れる。これで、青オレンジを考えていきます。この時に、まだ持ち替えをしないでですね。ここで青オレンジのペアを探します。青オレンジはどこかな？ここにありました。白が横を向いて、青が下です。ということは、これも、ラッキーなパターンが作れます。このように見つけてから、持ち替えをして、回して、くっつけて、で、まずこれを逃がしてから入れていきます。これで F2L は完了です。まあ、という感じにですね、とりあえず上を動かさないこと。そして、まあ、持ち替えをしないこと。ここでぐおっとこらえて探していく。それが大事になっていきます。ではですね、もう一つのスクランブルを見ていきたいと思います。まあ、このスクランブルも、まあ、クロスが面白かったんで、まあ、これを採用しているという感じです。まず、白輪がすでに揃っています。そして、まあ、白緑が、まあ、これ正しい位置に入っているように思えるんですが、これはですね、基準を青にすると、オレンジのところに入っているというふうに考えることができるんですね。なので、まあ、これはオレンジのところに入っている青というふうに考えます。そうするとですね、これ、オレンジがあるんですね、ここに。で、オレンジが上を向いてるんで、これは2回の回転で入れていきたいというふうに考えます。そうすると、やっていくとですね、まあ、この赤をちょっと考えないでやっていくと、1回回すと白緑が後ろに移動します。で、これで2回する前に、白緑を入れてあげると。そうすると、まあ、白緑を入れることができる。いうふうな感じです。まあ、なので、まあ、大切なのは、白緑が白緑のところに入っているというふうな考えではなくて、オレンジ白のところに入っているというふうな考え方をすることが大切です。まあ、そしてですね、まあ、あと考えることはこの白赤ですね。白赤は、1回、2回というふうな回転で入れることができます。そして、このスクランブルもですね、ここに白、赤、青とくっついてます。そして、ここに青、赤とくっついてます。青、赤とくっついてます。ということはですね、これを一回上げときます。そして、これをくるくると回転させると、このようにブロックを作ることができます。はい。まあ、ちょっとこの考え方は難しいんですけど、まあ、こういうふうに、ちょこちょこ紹介していくと、なんか、あれ簡単そうかなっていうふうに今錯覚してもらえるかなと思ってんで、やってます。まあ、というのですね、実際にやっていくと、まず目標としては、この白オレンジは左に入ってほしいと。そして、この白オレンジを入れたときに、緑を回転させたい。そして、回転したときに、白赤が巻き込まれないようにしたい。そして白赤をこの手前に1回の回転をするので、この手前に1回の回転で、この白青が崩れないようにしたいという感じです。このように入れてしまうと、ひっくり返ってしまうと。で、これを避ける必要があると。で、あとはおまけに、この赤青と、この赤ですね。これをくっつけてあげるというふうに考えると、では実際にやっていくと、まず、白オレンジを、右から左に移動してあげます。そして、次はこの赤を回転させるので、この時にこの青赤も一緒に移動しておきます。青赤を先に移動させて、
白赤を移動させると。これで、くっつけることができました。そして、この白オレンジと白緑ですね。この白緑を入れていくために、青を持ってきて、ここに白緑を持ってきて、オレンジ、緑と。で、そしてまたオレンジを回すと。そして最後に赤、青を入れると。これで、クロスができました。はい。ということでですね。では、本題のハーフエフツールをやっていこうと思います。まあ、偶然にも、青オレンジが揃ったんで、これを、まあ、すかさず見つけて入れていきます。で、この時も、こう、回すのではなくて、考えると。これはすでにまあ位置が揃っているというか、この上の調整をしないで入れることができます。まあ、このように3回で入れると。で、これをまあ考えないで回してしまうと、持ってきて、あ、これは揃ってしまうから、こうやってやるんだっていうふうにまあなってしまうので、これも気をつけて入れると。で、下に入ってないから大丈夫だということです。そしたら、この白、赤、青が見えたんで、ペアですね。こう上を見ると、緑、緑、緑。で、横がオレンジ。なので、あと、ここオレンジですね。ここの緑か、ここの緑にペアがある。というふうに、考えることができます。で、ここのは、黄色なので、奥がペア。というふうに、ここで確定ができます。この右横が揃ってるんで、ここが確定すると。で、上の色が同じなので、横の色も同じなはずです。なので、これは、くっつけることができます。というのを考えると、まあ、これを、まあ、奥で揃えることができるなら、まあ、奥で揃えたりとか。奥で揃えることができなかったら、まあ、これを手前に持ってきて、まあ、持ち替えをして入れると。これで入れていくというふうにしていくといいかなと思います。まあ、そしてこれを入れるときも、この後ろの、この白、緑、オレンジを考えてあげます。まあ、ひっくり返らないようにしてあげると。これで入れると。で、あとは、まあ、これくっついてしまう場合は、2回転をすることでもいいような気もするんですね。この反転してる場合を、覚えているならば、今この手前に持ってきたときに緑なので、これを奥にやると、緑が来ます。ここの奥に、ね、緑が来るので、これはまあ手前で揃える必要があるという感じです。なので、この青オレンジを手前で揃える必要が出てくるというふうに考えることが、まあ、できるならば、まあ、これをあえてひっくり返して切り離すというふうにするのも良いかなと思います。まあ、そういうことなので、まあ、反転させて入れていくと。いう風にしていくのも良いかなと思います。まあ、これは、やっぱり意見が割れると思います、ね。反転してるのは良くないっていう風な、まあ、やっぱり意見もあるので、反転したらとりあえずひっくり返して、横に揃えようっていう風に、まあ、考える人もやはりいるので、まあ、それは、やはりですね、人それぞれだと、僕は思います。では、次のスクランブルも見ていきます。この特徴はですね、ここに、白、赤、青と4つくっついてます。そして、普通のクロスを見ると白オレンジがここですね。で、白緑がここと。まあ、これ普通に、まあ、入れるならば、白赤の反対にオレンジが来てほしいと。白赤の反対にオレンジが来てほしい。これで3つ揃えることができます。そして、そう考えたときにですね、白、緑ですね。これは正しい位置に入っているんだけど間違っている。というふうに、なります。なので、これを回帰するために、まあ、倒す必要がある。オレンジ入れて、緑を入れていく。というふうにすると、クロスを作ることが、普通にですね、クロスを入れていくとしたら、まず白オレンジを入れてあげると。で、この下のセンターを揃える前に、緑オレンジを倒して、そして、センターを揃えてから入れるという風にすると、クロスを作ることができます。はい、できます。ということはですね、考えるところは、この白赤をですね、
白川のペアを探すと、ここにあります。これはどういう風に入れたらいいかというと、まず、この赤という風に向きを揃える必要があります。これを、まあ、この青黄色に入れるんですが、青とそれで手前に倒すと。まあ、もしくは、奥で倒してから持っていくという風な、まあ、やり方があります。で、まあ、この特徴がですね、このオレンジ白を入れるときに一回倒すんですね。で、この動きを利用して、まあ、この赤青もついでに、まあ、便乗しようじゃないかという話です。やっていくと、で、まず、上をずらして、オレンジのところに持っていきます。で、乗せると。で、これで、オレンジ白が揃って、そして赤青がここに来てくれます。で、問題は白青なんですが、今回は白青を2回転させて上に逃がします。で、逃がすと同時に、この赤青のラインを作ると。ラインを作るとですね、ここの、角っちょと揃えることができます。これで一つのペアができます。で、白青を入れていくという感じにすると、クロスができます。はい。だんだん簡単に覚えてきたでしょうか。ちょっとずつ錯覚してくるかなと思います。では、F2L を揃えていきます。まず入ったのがこのオレンジ青と白青オレンジですね。まずハーフ F2L やっていくんですが、目に入ったのが、私はこの白青オレンジと青オレンジが目に入りました。で、反転しているのを考えると、手前だと青。で、奥だと青が来ると。青、青と。という風に考えると、ここに来るのは青ということです。青、青。青。ということなので、まあ、これは手前に、すると揃えることができるというふうに考えられます。まあ、他のも考えると、この白、赤、緑、遠くの赤、緑ですね。これも横が青、青なのでくっつけることができます。で、この緑、オレンジに関しては潜ってるんで、このキーホール、このキーホール、このずらしてから入れると。まあ、そういうふうにすると、まあ、揃えられること。というような感じです。まあ、どれから入れていこうかなって考えると、まあそうですね。どれでもいいんですが、じゃあ一番先に目に入った白、緑、オレンジから入れていきたいと思います。で、そして、ここで考えるのが、反転をしてしまうこの緑シーンですね。このまま1回の回転で入れると反転してしまうので、それを避けるために、二回転にしてあげます。二回転にした状態で、これを入れていくと。そういう風にすると、反転せずに回避できます。そしたら、悲しいことに、これがですね、くっつかなくなってしまったので、この、すでに揃っている緑オレンジ白と、緑オレンジ白を入れていきます。まあ、これは、キーホールを使って、では入れていきましょう。ずらしてきて、これを入れると。で、元に戻してあげると。いう風にすると、揃えることができます。最後の、この白赤緑は、これはくっついているので、とりあえず切り離します。で、切り離す場所は、まだ揃ってない白赤緑を使うと。で、まあ、奥で切り離して、手前で切り離して、まあ、どちらでもいいんですが、まあ、多分手前の方が簡単だと思うので、手前で切り離して、で、ねじれているのを入れると。で、白赤を入れると。これで F2L は完成です。まあ、というですね、今回は3つのスクランブルを使って、まあ、このハーフ F2L の探し方を解説してみました。まあ、とりあえず大切なのは、動かさないこと。こう、シュパシュパって動かさないで、止めて考えること。で、こうやって考えていくと。頑張っていくと。いう風なのをやっていくと良いかなと思います。まあ、あとは、この離れている時に上を目印にすることですね。解説では横の方が分かりやすいかなと思って横にしてるんですが、まあ、本番だと上の方が、見る数が増えます。青、青で揃ってるから、まあ、可能性があるかなと思って、まあ、チラッと見ていくと。まあ、こう、グイって一周見るんじゃなくて、ここだけチラッと見る。いうふうに、
することができるので、目印は横よりかは上の方がいいかなと思います。ということでした。おしまいです。